縁起がいいみたい。虹がダブルですよ。いいことがありそう。見えるかな。雲の切れ目のところに下のところが透明な雨きそうな勢力50段ほぼほぼどこら頑張ります。はいはい、あ、はい、ありがとう。虹が綺麗。森をやってみます。ここも明るいし。うわー、最悪。ちょっと待って、ごめんなさい。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。はいはい。ほどほどなった。こんなすぐ降ると思えんかった。あと3分ぐらいはいけるかなと。ここを押してすぐやった。なんかみんなかかってるっぽい。赤緑できた。一発目。はい。最後やったら悪いから。はい。よっしゃ。後でええやん。旦那さんが42だからちょっと上げてみたら。だ。来たよ。よし、2杯目。旦那さんがまた巻いてる。もしかしたら釣れてるのか。釣れてる。ピンクで釣れてる。
ことになっちゃった。どこで釣れたのかわからんかった。来た。8時半やん。スルメ、スルメ。全然釣れへん。そうなんや。そこのことって5匹ぐらいよ。今6匹しか釣れてない。そうやね、もうでも落としたらその都度釣れてはる。なんでやろ。どう違うの。うん。13？もう20ぐらいいってはる。なんか別に動かしてはるわけではなさそうやし。なんやろ。何が違うんやろ。あ、なんか来た。あかんねん。さっきもなんか釣れへんねんって言って横行ったら釣れたみたいな。こっち戻ってきそれあるよ。竿持ったままこう行って。た。ね横の動き絵描いて。え。そうやんね。僕もよく。やる？と頑張ります。とりあえず僕はそこから5メーターぐらいの間や。はい。
Thank